左側通行。今日はやってないってことね。じゃあピューキャーン。リーガール、多聞天、ビシャモンテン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 、本土市議山頂跡、これ600メートルちゃうんですよ。これ行ったことあるけど、えらいことになったからね。松永英久の市議山頂、織田信長との3回裏切ってやられたという、茶釜を抱いて爆破したっていう噂もあるけども、まあそこはどうでしょう。毘沙門天、毘沙門天、毘沙門天。すいません、よいしょ。はい、帰りは抱っこ。もうね、13歳になっちゃうんでね、1月10日で来年の。今年はいっぱい病気もしたし、名前るのをすごい覚えちゃって、去勢もしたし、歯も抜いたし、うん、まあ人間の勝手やってた勝手やねんけど、まあ、歯は知らないとしても去勢はちょっとね、まあでもいろんな病気があるからと思って、トラキチが多いから、うん、じゃあ、はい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 、どこまで話した。病気もいっぱいしたしょんで、猫に餌あげに行ってる時に砂とか砂利を食べてもうて、胃の中に砂がいっぱい溜まって、そこ削って切って、また塗ってあれもしたし、でいろんな病気がまた見つかって、目に、目とか、これ一応聖徳太子なんですよね、これ。今年はまあ
この子もね、長いこと生きてほしいけど、まあ、一日一日大事に生きていくぞっていうことで、明日も生きるぞっていう、まあ、毎日カウントダウンの動画出してるんですけど、まあ、注意しよう、ちょっと歩く、はい、はちょっと重いわ、はい、ちょっと歩いて、たかみちゃん、ペットはあかんって書いてあったんだけどね、書いてないね。あとついてる犬飼ってるところもあるからね。ガオー戻ってきたね。帰るべ。